かんぱ。花火や。したよね。あ、なんか売りよったよな。再現しようと思って、思い出したぞ。夜のことを再現しようと思って。そうそう、雨が上がった後にね。おかんぱ。おかんぱ。やっぱなんかね、地べたにどんだけ引いてもね、寝にくい。なんかベッドが寝慣れとるけん。贅沢やな。なんかやっぱ私こんなところで寝れない。寝るやろ。みんな大好きマヨネーズね。これ嫌いなやつおるんかねえマヨネーズなんて2リットルまでなら飲めるでしょ。無理無理。なんかすごいの来た。いただきます。すげえぞな。ザクザクバーガー。いただきます。美味しそうや。顎外れた。うまっ。いただきます。うまい。
然美味しいやん。美味しそう。うちも食べたいのにくれんかった。あげてへん1個。